デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。ダイソン SV12 のモーターを交換するための手順を説明します。まず、必要な工具を準備します。主な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてピンセットです。これらを用意したら、掃除機を完全に電源オフにして、バッテリーを取り外します。この時、必ず安全に作業を行うことを心がけてください。次に、掃除機の本体を開けるために、側面のネジを外します。ここで注意が必要なのは、ネジを紛失しないようにすることです。外したネジは、わかりやすくまとめておきましょう。内部にアクセスしたら、モーターを固定しているネジを探します。これもトルクスドライバーを使って外します。モーターが外れたら、内部の清掃を行いましょう。ホコリやゴミが溜まっていると、モーターの性能に影響を与えることがあります。モーターの交換が完了したら、新しいモーターを元の位置に取り付けます。この時も、ネジをしっかりと締めることが重要です。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家が必要な場合や、自分で作業を行う自信がない方は、ぜひ利用してみてください。最後に、すべての部品を元に戻し、掃除機の電源を入れて動作確認を行います。異常音や振動がないか確認し、問題がなければ作業は完了です。修理前の見積もり提供が必要な場合も、お気軽にご相談ください。電話不要、移動不要で簡単に手続きが可能です。これで、ダイソン SV12 のモーター交換手順は終了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。